今日は2023年2月4日立春ですね。土曜日、午前8時50分ぐらいでしょうか。今日はね、生き目神社縁日大祭にやってきました。3年ぶりですかね。前回は2020年に来たんですけどね、3年ぶりにやってまいりました。子供の頃からね、いつも通っていた縁日大祭でございます。まあ、こんな感じでね、屋台というか出店ブースもね、いっぱい出ております。いいですね、お祭りという感じでございます。こんな感じですね。びっくりした。こんな感じのちょっとね、郊外外れ、町の外れっていうか、宮崎市の生き目地区に、生き目神社があります。またね、時間が早いので、参拝客はね、これから増えていくんじゃないですか。あまり人が多いとね、もう撮影なんかも大変なんで、いつもね、早い時間に来ております。3年前もね、多分早い時間に来て撮影して いましたけどね、はい、しっかりと参拝をしていきたいと思います。こんなにね、お店が並ぶ祭りってそうはないですよ。古代米とか売ってる、かりんとういろんなもの売ってる。はい、こっち側にもね、お店あります。ずっとね、参道にお店が並んでますよね。山の上の方に、小高い山の上の方に生き目神社はあります。まだ続きますよ。よいしょ、生き目神社参道入り口って書いてますね。よいしょよいしょよいしょ。まだこれからっていう感じかな。よし、よし。朝の気持ちいい空気を吸いながら、まだこっちなんですよね。よし、よいしょ。階段を登ってこちら側です。階段がずっとあるんで行きましょう。よいしょ。目の神様でございます、生き目神社はね。私、先天性白内障で目が悪いので、本当ね、子供の頃から親と一緒に来ておりました。こんな感じです。よろしくお願いします。行きましょう。まあ、こちら側もね、お店が並んでますね。風が気持ちいい。今日はね、サイクリングで自転車に乗ってやってきましたけど、風が冷たかったんですけど、汗をかき出すとね、風が気持ちいいんですよね。できました、生き目神社です。自
派でしょう。こんな感じ、寒さもあります。ちょっとね、一回手を洗うんで止めますね。あ、止めなくていいかな。ちょろちょろちょろっとしか水が出ないからここで、よいしょ。今日ハンカチを忘れました。よいしょ。はい、行きましょう。こんな感じでね、立派ですよね。よいしょ、よろしくお願いします。ここにね、これ御神木になるのかな。宮崎の巨樹百選、樹木名イチョウ、なんか400年という400歳というね、イチョウの木。これ見えますか、こんなに大きなイチョウの木。いけますか、立派でしょう。こんなね、大きなイチョウの木があります。こちらが本殿ですね。本殿、やっぱりずっとね、裏側向いてるんで、向こう向いてみようか。緑の保全地区って書いてますよね。地区名生き目神社、イチョウ、クスノキなどって書いてますね。これイカリ、これ軍艦かな、何かのイカリもありますよ。ずっとこれ裏側の方も行けるんですけど、生き目神社のクスノキ、生き目神社の小玉の木とかも、どれだろう、小玉の木。こちらクスノキですね。クスノキはこれ御神木なんだろうか。ずっとこれもうすごい大きな立派な木です。こちら側にも枝を生やしてます。すごいですよね。これちょっと一周回ってみましょうか。これ遠くの方、関の神っていうのがありますね。関の神様で、こちら側はよいしょよいしょよいしょ。階段が狭いんで、こちら側にも祠、お社がありますね。ずっとこれ本当森が広がってます。いいですね。静かな空間でしょう。お賽銭って書いてる。ここにもお賽銭。あ、なんか向こうにあるよ、めかけの岩。ずっと奥の方、あそこ、めかけの岩って書いてる。めかけの松か、あ、松だな、めかけの松って書いてます。あ、松の木、これから出てくるのかな。で、ここにお賽銭がある。なるほど、面白いな。で、ぐるっと回りました。こちらが拝殿、拝むところと、これ本殿なのかな。結構立派でしょう。歴史のある神社でございます。で、こちらにもお社があります。左右にお社があります。で、こちらも市の指定の天然記念物の木。結構ね、大きな木がいっぱいあります。立派ですよね。ほら、こんな感じで結構立派でございますね。すごいよね。よっしゃ。この階段が幅が狭いので、一段一段ゆっくり降りてきます。よっしゃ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 
よいしょ、よいしょ。ほんと静かなとこですよね。こんな感じで。近くには住宅地があるんですがね。ほんと静かな、いいところに、生目神社があります。じゃあね、ちょっと参拝をしてきますんで、一旦ビデオをね、止めたいと思います。ちょっと待ってね。こちら側で。よし、ぐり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 っと回って、はい、ちょっと人がね、多くなってきましたね。ちょっとね、参拝をしていきたいと思います。一回止めます。はい、参拝してきました。で、ここのね、生目神社は、こういったね、御神水っていうのがあります。生目神社の近くでね、湧いてきた水をね、これ使う、水をね、目につけると、目の病気が治るとね、言われてきている、そのね、お水でございます。これね、3本買ってきました。私もね、目が悪いのでね、この御神水をね、使ってみたいと思います。はい、ということで、しっかりと、参拝してまいりました。じゃあまた戻りましょうか。また時間が早いのでね、参拝客はね、またこれから増えていくんではないでしょうか。この生目神社縁日大祭はね、今日2月4日から、2月6日、来週の月曜日、土日月、3日間の日程で行われます。なんか朝早く神社に参拝するって気持ちいいですね。まあ、時間がね、あるんで、これから、この近くにあります生目の森運動公園で福岡ソフトバンクホークスが、キャンプやってるんでね、キャンプの方にもね、行ってみたいと思います。ちょっとね、汗も引きました。さっきまでね、結構ね、汗をいっぱいかいていましたけど、もうちいかわだって、ちいかわ。帰りもご紹介しましょうか。もう最近ね、年を取るとね、もう階段が非常に怖いんですよね。特に下り、上りは問題ないんだけど、下りがね、やっぱり重力と同じで、早く下に降りよう降りようというね、力が働くんでね、嫌ですよね。よっしゃ、あと少しで階段も終わり。よっしゃ、ここにもお店が並んでますね。こちらが行こうか、狭いから。よいしょ。はい、こんな感じで今来た道をまた戻ってますけどね、まあ、お昼ぐらいかな、多くなるのはね。まだ朝が早いんで、今やっと午前9時何分かな、回ったぐらいなんでね。金魚すくいもあるよ、金魚すくい。焼きそば専門店とかね、あるね。美味しそうだよな。まだ朝が早いんでね、今日は朝ごはん食べてないんだけどね、お腹は空いてません。このね、ほんと出店が両脇に並んでいるって、まあ、昭和の風景というかね、昔ながらのお店の風景じゃないですか。いいですよね、なんかね。ほんと3年ぶりということでやってきたんですけれど、いいんじゃないですか。いろんなお店が出てね、賑やかになってくればいいと思いますよ。道路をね、両側
道路の両側にお店が並んでるんだけど、いいんじゃないですか。さあ、小高い山の上に雪女神社があります。まあ、近くはね、住宅地、あと田んぼ、畑の広がるね、のどかなとこでございます。雪女地区はね、きゅうりがね、結構生産が多いんですよね。あとブルーベリーも最近生産してるんですよね。よっしゃー、振り返るとこんな感じ、逆光ですね。はい、こんな感じで、はい、今回はね、雪女神社縁日大祭の、模様をね、動画でお伝えしました。今回はこの件で失礼します。ほんじゃまた。